たく。ですから、護衛をつけると常々申し上げているではありませんか。お任せください。床に白い粉を巻いておけば。重いとは何です。ちょちょ、そいつの肩でもかじってやるのですよ。町長はご主人様が好き。来てくるの待っていられなかった。役目恋です。甘んじて受け入れやがれなのですよ。アイシャと昨日の夜、ご主人様が最近忙しいから、今日は気分転換。そうです。ネネとレン殿が依頼を受けたのです。レンが久しぶりに遊びに付き合ってあげるのです。お弁当を持ってお出かけですよ。
気がいいとポカポカ気分が良くなる。山です。こんなものは小山の森です。大将軍が旗を掲げるのは一番高い山と決まっているのですよ。お前のわけあるか。レンドのに決まっているのです。この山を越えて先の山まで行くとたくさん時間がかかる。たくさん歩くとお腹がすく。まだ空いてない。もうちょっとしたらすく。でしたら川はどうでしょう。誰が旗を立てるなんて言いましたか。お前の頭は物の例えも理解できないようですね。ネネは楽しくてたまらないとたまにこうなる。将兵は手ひどい目に遭うのがオチです。どこに行く気ですか。協調性のないやつ。ちょちょ、あいつの太ももの肉が温床です。追いかけるですよ。鈍重です。それでは戦場で生き残れないですよ。してやったりなのです。じゃダメ。見えないところに行っちゃダメ。蓮は頭が良くない。いなくなったら見つけられなくなる。寂しいのは嫌。セキトとネネがいたらいいと思ってたのはずっとずっと前。
戦い。ご主人様も戦う。遠くに行っちゃダメ。レンも必ずついてく。いなくなっちゃったら見つけられないから、離れずにずっとそばにいる。ご主人様を守る。ご主人様は強い。ご主人様が持ってるのは、レンとも、アイシャとも、エイやネネとも違う、大きな力。ご主人様といると、不思議な気持ち。戦場でもそう。いつもより、劇が軽く感じる。ご主人様の隣だと、レンは天下無双。ずっとご主人様と一緒に行く。忘れないで。